睡眠に関して病院に行きたいですって言ったら、どこに行ったらいいんですかね？いくつかあるんですけれども、耳鼻科に見てくれるところもありますけど、耳鼻科でも睡眠を見てくれない先生もいらっしゃるので、睡眠外来とかいびき専門のクリニックの門戸を叩くのがいいかもしれないですね。睡眠外来っていうのはなんとなく聞いたことあるんですけど、いびき専門のクリニックっていうのもあるんですね。そうですね。最近は先ほどお話ししたレーザー治療というものが出てきてますので、そういうのを簡単に受けられるようなクリニックができてきてますね。